皆さんこんにちは、サチです。10月のね、最初の方に東京に行ってきたんですよ。で、新大久保で可愛いちゃんゆりちゃんとお買い物に行ってきたんですけど、その時にね、購入したものを今日は紹介したいと思います。今からもう我々が一番ね、気にしているコスメ気にしているね、一番気にしているコスメ早めの再放送やからほんまや、もう全体でめっちゃ可愛い。ここのお店でちょっといろいろね、買っていきたいと思います。チュロス締めのがよくない？締めチュロス、ちょっと見てよ、こんなことある？1500円でこれよ、すごい。高いですよね。何個？もう30個ぐらい。ちょっと待って、意味わからんし、ふりかけの大人、わさび味、たらこ、あらかか、おかか、卵、たったのケジャン、ケジャン、からのケジャン、見て、からのケジャン。え、嬉しい。え、待って、すごい、探してた。そう、これ、全然どこにも売ってなくて。そうなんや。え、買ってこう。え、ちょっと待って、ちゃんよりがそんなん言ってんのやったら、うちも買ってこう。これ、トリュフ、トリュフ。え、ちょっと待ってね、ねえ、見て。何これ、ファンデーション、クッションファンデ。フォーユーコスメっていうところでね、購入しました。はい、こちらすごいよね、こんなたくさん入って1500円ぐらいやったんかな。めっちゃすごない？フェイスパックなんだけど、私もほんまパックがすごい好きやから、あ、1500円って書いてあるわ。10種類で3枚ずつってことで、まあ、30枚入りですね。すごい、番号が書いてありました。はい、1番がヒアルロン酸、2番がシカ、3番がビタミン C、 ビタ C って書いてある。4番がコラーゲン、5番が T3、6番がセラミド、7番が AHA、BHA、 8番がカラミンで、9番がペプチドで、10番がカテキン。なるほど、へー。はい、というわけでこちらが10種類ね、で3枚ずつの30枚セット。それからこれですね、これちゃんゆりちゃんのおすすめで、ダルバインテンシブエルマスク、フェイスマスクなんだけど、イタリア産のホワイトトリュフが入ったマスク、すげえ、メイドインコリア。これもちょっと楽しみですね、使うの。はい、それからね、こういうの買いました。これクッションファンデで、02番のバニラっていう色味を購入しました。なんか2種類あったんだけど、自分にね、合いそうな色味だけにした、今回は。すごい可愛いよね、メリーモンドハッピーユアディクッション、ユアデイクッションで、フィル付き。お、すごっ。あ、っていうことは、え、待って、可愛い、なにこれ。え、これはここに自分で貼りなってこと？え、そういうことな。あ、ちょっと思ってたより結構ちっちゃめやな。だいぶちっちゃいよね。かわいいよ、でも。よいしょ。あ、レフィル付きって、あ、そういうこと？え、すごいやん。替えを入れてくれてたわ。なんか私はケースとレフィルがセットになってんのかと思ったんやけど、もう一個ついてた。2個買ったってこと、私は。ありがとう。パフもちょっと小さめ、こんな感じ。これかわいいよね、これかわいいからつけたいよね。よし、よいせ、いた、セ
見たら、かわいい。あ、ええやん。ずれてね。ちょっと待って。ちょっとずれた。下手か。はい、というわけでこんな感じのね、バニラっていう色を購入しました。二色展開やったのよ。で、もう一つはなんか自分的には明るすぎるかなーなんて思ったから、こっちにしたんやけど。あ、これもだいぶ明るい。は？マジか。あ、でもカバー力高っ。え、すごっ。え、すごいんやけど、すごいけど明る。二色展開の暗めの方を購入したつもりが、全然色明るい。え、すごい、すごい。すごい白い。白。白いっすね。うん。孫うことなき白いね。うん。はあ、そうですか。でもめちゃくちゃカバー力高いよ。指の跡もつきにくいという、なかなか優秀なクッションファンデやん。そうか。02番のバニラっていうのを購入したんやけど、私にはちょっとね、やはり色が白かった。やっぱ韓国コスメって基本的にはちょっと色、白目を望んでんのかな、みんなやっぱり。だいぶ白いもんね。ね。すごい。でも可愛いのは可愛い。こういうのがコスメポーチとかに入ってたらちょっとテンション上がるよね。まあ余裕で真っ白だね。聞いて。すごい白いわ。うん。わかった。とりあえず。だからもし使うとしたらこの辺だけに、あの、ハイライト的に使うかも。今後ね。可愛いから使いたいので、うん、もったいないからね。リフィルもくれてるし、くれてるっていうか買ったんやけどね。はい、というわけで今回購入したのはこんな感じでございました。もっといろいろね、ゆっくり見たい気もするのでね、また今度行ったらゆっくりねチェックしてみたいと思います。はい、というわけで今日の動画いかがだったでしょうか。白すぎる顔で本当にごめんなさい。チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバイ。白ない。